はい、できました。今日のあっちゃん家の晩ご飯は和食。サバのひしこ。これ3人で、これめっちゃ辛いからね、これで十分。で、卵焼き。で、サラダ。ほうれん草のおひたし、ほうれん草のお酢の物。で、きのこのマリネ。で、ひしこのお刺身。で、お漬物はきゅうりとなすびと大根。で、お味噌汁は、あれです。もち菌で、あとなめたけとか、大葉味噌で食べましょう。ではいただきます。よし、こつぶしにくいんちゃった。よし、ここでも細かいのほうがあるけど、見てや、ここでこうやって崩さない。もっと細かく切ってよかったな。ここで細かくして持っていて、ちょ、お刺身な、へしこのご飯。今日はね、灰が甘い。うん、おいしい。うん、へしこのお刺身おいしいね。焼きへしこは、あー、しょっぱい、めっちゃしょっぱい。焼きへしこはさらにしょっぱい。卵どう？いける？うん、間違いないね。きのこも美味しいし、あ、これお醤油、あともしもつけない。こっちはそのまま。これね、ほんまにちょびっと一口チビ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 食べてね、ご飯がっつりからしょっぱい、それが美味しいんだけどね。みきちゃんがへしこ大好きやってね、一回ね、お土産でもらって食べたからドハマりして、なめたけも美味しいしね。じゃあご飯泥棒やな。今日ご飯3個炊いてんけど足らんかな。ごまだれ美味しいわ。Huh.
なすの浅漬け美味しい。お刺身は美味しい。焼きはしょっぱいよ。パサパサする。ちょっと焼きすぎた。いつもせん、ね、焼きすぎても焼き具合は分からへんねん。ほんまにヒリヒリ食べるだけでいいからな、こんな飯子は。あんまり半合しか炊いてない。それでもいつもより多いねんじゃん。あげようか。出たな。今度からこういうご飯の時いっぱい炊くわ。普段2ご飯で余るのよ。確かに味濃いから余計ね。おかずが少ないから。うん、おかずの大きさがないから。おかずってこれ、おかずこれ以上作ったらもうないねん。ちょうどっちゃうけ。ああ、肉でお腹いっぱいだった。なるほどか。じゃあ和食にしてご飯をいっぱい食べさせよう、今度から。ご飯、この和食の5合ぐらいだわ。だから江戸時代5合飯って言うんか。なんだわ。今日やったら5合ぐらい炊いても全然食べきれるわ、これやったら。あっちゃんもおかわり欲しいぐらいやねん。気づいた。うん。なるほどか。肉の日は2合半。ね。こういう和食の時は5合ぐらい炊こう。うん、何回も聞こえました。やっぱり美味しいな。あのご飯作ったのか。レンチンご飯。なんで？味はないよ。味はないけど、そういうことじゃない。レンチンポンと掘るような締め。レンチンポンってこういう作業があって、お茶と肉も、食べちゃった。いいか、レンチンご飯チンしてたのか。レンチンご飯チンしたのか。さあ、さて、へしことお茶でいく。おかん、詰めた3合いたん。2合半で余るから、2合半でおにぎりちっちゃいの作れるぐらい余んねん。今日ちょっと行くかなんて3合炊いてるけど全然足らん。お米をいっぱい食べる方が絶対体にいいな。糖質に変わるからお米を減らせっていうけど、あれ嘘らしいんだよ。江戸時代とかって午後一人午後飯とかいうやつ食べる、飯を食べるっていうんだけど、なんか健康らしいね。だからヘシコの塩は大丈夫だ。ヘシコの塩は海の塩やろ。いや、うん、知らんの。ん、知らん。いや、誰がつけてるかで変わると思う。宮の会社の書いてないよ。製造場行かなかった消えたよ。違いますよ。いや、あったか。そばこってて自分でへじ込むわ。しまいにへじこまで作れないとか言われるよ。できることないと思うけどな。サバはサバのぬか漬けやからな。1年ぐらいかかる。仕込んでから1年ぐらいつけようかな。毎日食べないと毎日つけるな。1年分1回でつけるの、ね、大きな樽で何匹って。いや、自分で作れへんからので調べて。結構手前、ね、福井の人はしてるみたいで、家庭のへしこがあるの。いいですね。福井な。福井どこやで。
あの、上、京都の上、滋賀の上、京都の上の横。2時間ちょい、3時間かな、うん、ぐらいかな。少しね。奥に、うん、奥に海あるし、どこで、ね、海もあるし、どこで最低、うん。引っ越してもな、ひしこは自分で作らないで、家庭に隣の人が持ってなんでやらなかねえわ。体にひしこ作りますって言ってひしこくれたら柿の味作るから交換していって最悪いらない。どこにのせなの柿の味、どこにくれんじゃん。家でつけてあれや、いろいろ健康にも教えたらいいね。知ってるって言われるから知ってる。仲良くなったらこういうかもしれない。福井の人と、うん、このかな。あっちゃん、あれぬか漬けと交換書書いて、うん、あっちゃんのカップ美味しいや、大丈夫、うん、アルコール除菌してへんから絶対おいしい味出てるから最悪や。なんで最悪じゃん。でも餃子菌が味を作るの、この味はあっちゃん以外に作られへん、ね、あっちゃんの餃子菌の味やから。やばいね。ええねん、漬物は餃子菌の味やろ。今ちゃんとなっていた、今ちゃんとなっていた、お母ちゃんの手が気に入ってなんかおばあちゃんから受け継いでいくねん、あっちゃんの。下がってあっちゃんのぬか床は寮の奥さんにあげてな、代々伝えていくね。あぬか床大したから毎日混ぜねえんでちょっとくそめんどくさババやな言われね、うん、裏で絶対言われね。でもある程度年いったら、ある程度年いったらちゃんと聞いといてよかった。ある程度年いったあっちゃんが死んだら、あっちゃんに聞いといてよかったなって言うの、うん、体にいいことを教えといたら早くかしてくれよ。うまいよ、ゆめさん。お前らの、うん、料理作るときは絶対塩はええのを使いや、卵は平飼いで。うるさいわ、うん、塩とか醤油とか味噌とかしてしいきょうね、うるさいわ幼稚園のママ友に、うん、な腹黒もらわへん、ね、な腹黒と結構ね、結婚してくれやな、あっちゃんが教えられないのに。あれやもん、あのケムトレール巻かれてるからアルミスーってボケるからね。アルミスーってボケるからな、脳萎縮するからな。その前に車やっとる時にアルミの鉄板ガリガリ削っとったからな、マスクちゃんと。なんかボケてんのか、だ最近あかんね、記憶力おってんねマジで。昨日も深いでさ、あれロスチャイルドってのはもう一人が出てきゃいんねん、うん、答えはロックフェラーでした。ロックフェラー、んこれ あかんやつか。ザッカバグ、ザッカバグな女装してんねん、うん、ね、なんかなどっかのな
あ、これ言うとあかんやつや。危ない危ない。ピーロンマスク？いや、ピーロン、イーロンマスクはええやん。イーロンマスクはテスラモーターズの社長やんか。ザッカーバーグはフェイスブックで知り合いやん。ええに別に。女装してみたの。ビル・クリキントも女装して写真撮ったぞ。みんな女装すっげえな。なんでやん。一般の人たちやね、そのな、ビル・クリキントンのな、女装姿をな、とあるところの家の玄関に飾ってあるらしい。すごいマニア。あの話をしとんねん、ガンダムやがね。やばいね。やばいよねっていう話だよねって言ってね。ごちそうさまでした。めっちゃ美味しかった。ご飯炊いてよかった。今度から和食するときはいっぱい炊きます。はい。今こ食べとこ。美味しい。もうなんかね、5、6日、4、5日。1週間ぐらい経ってるから、めっちゃ染んでんねん。もう、キノコとろーってきてる。美味しい。帰ってて暑かったから消してね、ちょっと寒くなってた。よいしょ。今日ちゃんとほうれん草食べてある。美味しかった。やっぱり好きやねん。うん、このめな、適当に切らすぎじゃないけども食べてる言うとってん前。好きやねん。酢飲むわ。いらんてん。忘れた。豆乳。あれにするってからやんか。え？なんで？豆乳をね、買ってきて、お豆腐屋さんの豆乳。350ml で300円すんのよ。美味しいよ、多分。うんま。うんまやな、豆腐飲んでるみたい。すんごい豆な味する。うん、なんか気持ち悪い。豆腐飲んでね。これ醤油入れたらいいんじゃん。醤油、あ、そのまま飲む。醤油入れてみよう。美味しいやろ。ちょっとね、豆乳に醤油入れます。カトムシネの、もう豆腐やん。飲む冷ややっこ。うますぎやこれ。めっちゃ美味しいのね。ちょっとウケる。前作ったけど、そうじゃない、前の普通の豆乳やけど、これは本間の豆腐屋さんが作った本間もの豆乳やからな。めっちゃ美味しいやろ。飲んでしもてで、これ言えるから。ってことでね、飲む豆乳にね、醤油入れて、アホなことしとるはっちゃん家です。まあでもこれが本物の味方かもわからんね。うん、ということで、普通にも飲めるよ、美味しいよ。あー、豆が濃いわ、美味しいわ、うまいわ。じゃあ、ということで今日のあっちゃんの晩ご飯をこの辺で終わりにしたいと思います。超和食プラス豆乳でした。ではまたね、バイバイ。今日の晩ご飯良かったと思ったら高評価、応援、コメント、チャンネル登録よろしくね。またね、バイバイ。